エジソンの名言集。それは失敗じゃなくて、その方法ではうまくいかないことが分かったんだから成功なんだよ。私は失敗したことがない。ただ、1万通りのうまくいかない方法を見つけただけだ。完全に満足しきった人がいたら、それは落後者だ。権威ある本といっても、すべては人の書いたものだ。我々は何事についても 1% の100万分の1も知らない。困るということは、次の新しい世界を発見する扉である。作ったものが計画通りに機能しないからといって、それが無駄とは限らない。最上の思考は孤独のうちになされ、最低の思考は混乱のうちになされる。我々が何かを成し遂げようとしているとき、ルールなどない。首から下で稼げるのは1日数ドルだが、首から上を働かせれば無限の富を生み出せる。ほとんどの人がチャンスを逃す理由は、チャンスは作業着を着て大変そうに見えるからだ。まず世界が必要としているものを見つけ出す。そして先へ進み、それを発明するのだ。もし我々が自分にできることをすべて実行すれば、自分自身に対して文字通りびっくりすることだろう。ほとんどすべての人間は、もうこれ以上アイデアを考えるのは不可能だというところまで行き着き、そこでやる気をなくしてしまう。勝負はそこからだというのに。もちろん、生まれつきの能力の問題も全く無視はできない。それでもやはり、これはおまけみたいなものだ。絶え間なく、粘り強く努力する。これこそ何よりも重要な資質であり、成功の要と言える。1日8時間労働制に感じた危機感は、労働時間の不足などではない。働くということが、ただの決まりきった作業になってしまうということだ。機械は生活を便利にした。将来はもっと便利になるだろう。しかし、用心しなくては人間が機械に使われるようになってしまう。今取り組んでいることに関心を持ち、全力を傾けてそのことだけを考える。時計を気にせず、ひたすら続け、休みたくなったら必要なだけ休む。休んだ後は、また同じ集中力で作業に取り組む。熱心に働くことの価値と満足感を知っている人に世間は高い評価を下すものだ。最初のひらめきが良くなければ、いくら努力してもダメだ。ただ努力だけという人は、エネルギーを無駄にしているに過ぎない。私が成功することができたのは、仕事場に時計がなかったおかげである。私たちの最大の弱点は諦めることにある。成功するのに最も確実な方法は、常にもう一回だけ試してみることだ。私の発明は、すべての人にとって役に立つものでありたい。そして、世界の平和に貢献するようなものでありたい。もし私の発明で一人でも人が死んだとしたら、私には人生を生きる意味も資格もない。私は、ひとたび自分が正しいと思う道を歩き出したら、ゴールに到達するまでペースを崩さない。私はこれまで、
偶然のひらめきで価値ある発明をしたことなど一度もない。すべての発明というのは、その発明に関わった人の想像を絶するような熱意が注ぎ込まれているものなんだよ。私は一日たりとも、いわゆる労働などしたことがない。何をやっても楽しくてたまらないからだ。私は決して失望などしない。なぜなら、どんな失敗も新たな一歩となるからだ。自然界の秘密を解き明かすのに、人間の理性に頼っていてはダメだよ。自分は毎日、18時間働くことにしている。失敗したわけではない。それを誤りだと言ってはいけない。勉強したのだと言いたまえ。人から批判されることを恐れてはならない。それは成長の肥やしとなる。人間は思考する努力を省きたいために、ありとあらゆる方便に頼ろうとする。人生に失敗した人の多くは、諦めた時に自分がどれほど成功に近づいていたか気づかなかった人たちだ。成功しない人がいたとしたら、それは考えることと努力すること、この二つをやらないからではないだろうか。成功できる人っていうのは、思い通りにいかないことが起きるのは当たり前という前提を持って挑戦している。成功に不可欠なのは、肉体的にも精神的にも疲労をためずに、一つの問題にエネルギーをつぎ込める能力である。絶えず変化を求める気持ちと不満こそが、進歩するために最初に必要となるものである。他の発明家の弱点は、ほんの一つか二つの実験でやめてしまうことだ。私は自分が求めるものを手に入れるまで決して諦めない。待っている間も頑張る人に全てのものはやってくる。大事なことは、君の頭の中に作っている常識という理性をきれいさっぱり捨てることだ。もっともらしい考えの中に新しい問題の解決の糸口はない。朝6時に起き、夜中の2時まで働くこと。これを最初に描いた図面が形になるまでやり続けるのだ。すぐにはうまくいかなくても、睡眠時間を減らし、起きている時間は精魂込めて働くようにする。このルールを守れば、発明家として成功できるだろうし、もっと言えば、どんな分野においても成功できる。朝7時に起き、夜11時に就寝すれば、たっぷり16時間ある。大抵の人は一日中何か仕事をしている。ただ一つ違うのは、彼らの仕事は非常に多岐にわたり、私はたった一つの仕事に全てのエネルギーを集中する点だ。売れないものは発明したくない。売れることが実用性の証明であり、実用性が成功を意味する。発明とは、それが人類にとって本当に必要なものなのかを判断する能力である。天才とは、1% のひらめきと99% の努力である。